はい、1分間話をしますが、今見たのはですね、田村清さんとロニー・セフォーという、おそらくキックボクシングじゃないですか、この人はね、ロニー・セフォーと。まあ、僕は K1 見てなかったんで、あれなんですけど、でこの前の試合がですね、吉田選手ですね、柔道の吉田選手、メダリスト。だけど、その試合はね、多分 YouTube にはないと思いますよね。で、2002年か3年となってますね。で、田村選手は、セフォーをきっちり、アンバーですね。で、仕留めてますけれども、まあ、これはもう、しょうがないというか、組んで、簡単にマウントを取らせてしまった、セフォー。これはもうキックの選手ですから、まあ、しょうがないというところですかね。はい、以上です。